ネクステのミッキーについての王子の見解が聞きたいです。いやー、なんかまあ、ネクステのミッキーさん、まあ僕がに YouTube 業界で一番イケメンだなと思ってる、まあミッキーくんがね、なんかまた炎上してるみたいなんですけど、まあ僕はちょっと詳しいことごめんなさい、最近忙しくてあんま追えてないんですけど、まあ、その日のね、なんかヒカルさんまあ動画出したじゃないですか、その日の夜ヒカルさんとも会ったんですけど、まあやっぱり結構、頭抱えてましたね。でも俺優しいなと思ったのは、結局その処分を、事務所兼自宅じゃないけど、ヒカルさんの目の届くところに置いて、まあ、更生させますって動画を出してたじゃないですか。普通やっぱ見放すところを、まあ、その本人の更生のために自宅に呼んで、自分がまあ自らちょっと目の届く範囲で一緒にやっていくっていうのは、本当なんか仲間思いだなって思いましたね。まあ、で、まあ、あの行為自体、まあ、よくわかんない。不倫したんでしょ？不倫して、不倫相手を妊娠させちゃったって話なんですけど、いや、僕は正直ね、正直言いますけど、まあ、不倫する方が悪いって言うかもしれないけど、でも、女性の方にもね、僕は問題あるんじゃないかなって思いますよね。思いますけどね。だって自分が旦那さんがいるのにさ、不倫したわけじゃないですか。で、それでなんかまあ有名人だからって言って、ミッキー君がすごいだけが叩かれるっていうのは、なんかちょっと俺違和感感じますけどね。まあでもやっぱ彼のキャラ的に、すごくイケメンだし、まあ人気もあるから、妬まれても仕方ないんじゃないかなとは思うんで、まあ、有名勢とね、やっぱイケメンに対するひがみ、妬みですよ。まあだからまあ、どっちも悪いです。どっちもどっちだと思うんですけど、まあ女も悪いんじゃねって普通に思います。僕は普通に女も悪いんじゃねって思うし、まあ、あそこまで責められるのは正直かわいそうだなと思いますけどね。で、僕、ミッキーとも会ったことあって、たまにね、まあ別にその時女性とかいないですよ。たまになんか撮影の、終わった後とかに、まあ遊びに来てくれた、うちのバーに、青汁ヒルズのバーに来てくれたこともあるんですけど、めちゃくちゃ僕は謙虚で、なんかこう、好青年というか、なんか低姿勢で、いい子なんだなって、いい子っていうほどの、なんか年齢差でもないのか、でも若いよね、結構ね。まあでもすごく、まあとにかくイケメンだなって思ってましたね。まあでもミッキーは、だから、ミッキーのイメージというか、でも実際さ、まあ前もそういう女性関係で炎上してたんだから、別にイメージ通りじゃないんですか。まあいいんじゃないですか。別にイメージ通りでしょ。まあそれがミッキーが遊んでよ、遊んで中頃も遊んでんじゃん、普通に。